2010年6月12日、その日もシャレコアスレッドが立ち上がりました。桜花による提供で送られるスレナイ。にもかかわらず、私の文字がレスに被ってしまうほど、スレナイは混沌としてしまうのでした。そんな中、一人のホテルマンが語り始めます。道東にある某ホテルでフロントをしています。先日、予定到着時刻を大幅にオーバーしていらっしゃるお客様に、お電話させていただいたところ。あ、すみません。道に迷ったみたいで。とのこと。どうもお車を運転なさってるようでしたので、早々に電話を切り上げ、その後、交代の時間になったので帰宅しました。次の日の朝刊を見てみると、お客様が事故でお亡くなりになっていたことが判明。目撃者ありの事故だったため、具体的な時刻が書いてあったのですが、私がお電話する2時間以上前でした。一体どこで迷っていらっしゃったのでしょう。さらに、これは昨日のことなのですが、私のプライベートの携帯に、くぐもった、うめき声のような音が47秒にわたって留守録されていました。本日16時より、お祓いに行ってくる予定です。ほんのり向け。あなたが間違い電話をかけて相手が適当に合わせただけじゃね？携帯にかかってきたのは板電っぽいし。書き方が悪かったですね。当然、ご指摘いただいた可能性を考慮して、交換台の記録はチェックしています。それに万一、お客様が誤った番号を届けていらっしゃったのだとしても、その番号から、東方のプライベートの携帯に連絡が入るはずはないと思うのです。個人的には、有給を取って、お祓いのために京都まで出かけるほど怖かったので、すれ違いになったのはご容赦ください。俺的には怖かったよ。おつ。最初の電話が繋がった時についちゃったとかなんでしょうかね。お祓いの話も聞きたいけどここじゃ無理だしな。839です。たった今ホテルに帰ってきました。別のホテルに勤めている友人のつてで、とある霊能者さんのところに行ってきたのですが、東方が用件を切り出す前に。ああ、男女二人ついてきてるね。うわあ、痛ましい姿だね。自動車事故？とおっしゃったので、びっくりしました。紹介してくれた友人にも細かい事情は告げていませんでしたし、ホテルの同僚たちにも本日の有給は親戚の法事と言っておいたのですが。霊能者さん曰く、私が電話をしたのは、警察署内に事故車が運び込まれた後で、亡くなった方の携帯は、助手席の下に潜り込んでいて、そこに繋がってしまったんだそうです。その後お祓いをしていただいたのですが、その際中、携帯電話が狂ったように振動し、沈黙した後は電源が入らなくなっていました。何もかも初の体験で、興奮のためいささか乱文気味ですが、とりあえずご報告まで。とりあえずお疲れ。私が電話をしたのは、警察署内に事故車が運び込まれた後で、亡くなった方の携帯は、助手席の下に潜り込んでいて、そこに繋がってしまったんだそうです。これだけで怖い。はぁ、お帰りなさい。こういうパターンの話いいね。マジネタだったらごめんね。お疲れ様。飾らない文章の方が怖さが伝わるね。ちょ、怖いよ。事故直後の事故車両に残されてた携帯に着信したら、警察から事情聴取されそうだけどね。もしかしたら相手を確かめるために警察の人が電話に出たのかも。アルコールを買いに出かけてました。先ほどホテルに電話した際に、それとなく聞いてみましたが、変わったことはないと言ってましたから、警察から電話がかかってきたりはしてないみたいです。会話の内容から判断して、どう考えても警察ではなかったと思います。正直、私は今まで霊体験と呼べるようなものはゼロでしたし、怪談なんかも好きでしたが、信じてはいませんでした。よもやこの年になって、価値観の大幅な変更を強いられるとは、今夜はなかなか眠れそうにないです。どうぞこちらでゆっくりしてって。連れて行かれないようにね。なんか出たらウプして。大丈夫でしょうか？現在落ち着いていますか？今夜も蒸すような暑さのようです。不眠症な私ですが見守っていますよ。何かありましたら、レスしてくださいね。一人じゃないですよ。大変でしたね、お疲れ様でした。そんな痛ましい姿の幽霊って、見えたら怖いだろうな。時間があれば京都観光して気分転換なさってください。道東の方には暑いかもしれませんが。ありがとうございます。ただ、お祓いの方は成功したと思ってます。
前述の霊能者さんが、人間的にも信頼できそうな方だったのが大きかったですね。長年フロントマンをしておりますので、人を見る目はそれなりにあるつもりなのですが、すごくいいお顔をなさってました。それに、携帯壊しちゃったから。ということで、挨拶代わりの疎開外、一切お礼も受け取ってはくださいませんでした。今、ナーバスになっているのは、今まで何の気なしに見てた世界が、全く違って見えているからです。ほんと、夜が怖いと思ったのは幼少時以来です。明日はゆっくり自社巡りでもしたいところですが、夜からシフトが入っているんですよね。それにしても、京都の夜は本当に蒸しますね。部屋の中は空調が効いていますが、先ほど買い物に行った際に実感しました。ここで、今回のスレには怖い話が一切ないと言い切るスレミン。そろそろ怖い話の時代じゃないのではとまで言うスレミンも。その時、なごみ系の投稿者がいてもいいじゃないの。2チャンネルだもの。みつお。とにかく心霊系の話は全く怖くない。だっていないんだもの。みつお。間みつお風のスレミンたちのおかげで、混沌としてたスレ内が一時穏やかになるのでした。その時です。一人の京都在住のスレミンが慌ててやってきました。897の人いる？ちょっとこれシャレコアなんだが。30日午前1時頃、京都市東山区国道143号線の交差点で、北海道帯広市のホテル従業員、田中秀明さん、48歳が倒れているのを通りかかった人が見つけ、119番通報した。消防署員が駆けつけたところ、田中さんは全身を強く打っておりすでに死亡していた。東山署は、死亡ひき逃げ事件とみて捜査している。田中さんは法事のため、帰省中だった。ニュース検索しても見つからないんだが。京都の人？ネットニュースじゃないよ。上野は手打ち。改めて前のレス確認してきたが、寝れないと言ってたし、もし夜散歩してたとしたら、朝から鳥肌立ったよ。書いた人がレスくれたら安心するんだけどな。申し訳ないけど上げさせてもらうね。心配で吐きそうだ。北海道のホテルマン。現在地京都。表向きは法事で帰省中。おいおい。全部当てはまってるぞ。早く無事報告のレスくれ。たまたま電話かけたのがこの人だっただけで呪われるとかシャレならん。しかし、スレミンたちの呼びかけも虚しく、一致が戻ることなく線に到達してしまいました。が、また新たなシャレコアスレッドが立ち上がります。前回からの続きのスレではありますが、前菜含めてのシャレコアスレッドなので、茶番は必ずついてきます。一物。死ぬほどシャレにならない、大岡。7、どういう意味？大岡さんお久しぶりです。そこへ、一人のスレミンが。前スレの北海道のホテルマン、無事に北海道に戻ったのか？京都の事故の記事も気になるし、レスもトム。ニュースのソースがないからおそらくネタだろう。京都住民だけど聞いたことないから多分ネタだと思う。いやネタであってほしい。でも小さい事件なら報道されないしな。さらにそこへ。国道143号線ってどこだよ？って思ったら長野県だし。府道143号ならあるが、残念ながら京都人は別の名称で呼ぶ、つまりよそ者が書いたもの、よってがせ。というレスが投稿され、この話は収束するのでした。